はい、行ってました、野良猫。早速。おいで。ええ顔してるやん。なあ。おいで。おいで。耳カットしてないな。おいで。おい。あ、そこにもおる。あんなとこにもおる。こう、炭かなっとやね。おい。あれな、そこ。ようさんおんねん、ここ、やっぱり。寄ってきおんねん。耳カットしてないやん。また悪そうな顔してんな、お前も。悪そうじゃなく、メスやねん。おい。ね、2匹いてます。あ、出てくるじゃん。まあ、この辺からね、離れんかったら、ね、安心やけど、ね、車通り少ないから、まだね、はい、まあ、違う現場行ってみます。ここにもね、1匹。3匹おんね、ここ。これと、ね、これと、この子。3匹。ね、こんなしてたら、なんぼでも、増えてきますね。耳カットしてないもんね。前にこの近くでね、ご飯あげてる人見たことあるから、多分増えてきてるんやろね。ね、こんな感じです。はい。猫ちゃんの増えてるのをね、撮って、配信して、寄ってきようもんね、これ。こういうのが、だから、危ないんですよ、ほんまに。何よ、これ。ここらのバラ撒いて餌あんねん。え、いや、だから、ご飯もうとるから。むちゃくちゃおるね。お腹が大きいんかなと思ったりして、お腹が。あ、お腹大きいっすよ、もう。だから今夜こんな食べてお腹大きかったんやな。いやいや、もうお腹大きい子おんすよ。あ、おる？うん、まあ、まあ、この前僕動画撮って見てもらった人が言ってました。ここでもええそうやと思うよ。まあさっきやってた人が多分やってるけど、他にも何人かおると思う。けど今やってる人、この餌の人は同じ人やもんね、これ。同じ餌やもんね。知らない餌とまたちょっと違う。何やな、これまた。ちょっといなくなった。シゲちょっと出してくれたらいいのに。え、いや、前はやっとったんですよ、国も。そうや、シゲが。どっかやってるって聞いたことあるんやけど。もうそういうところにお金ね、もっとつぎ込んでほしいよ。やるのは悪ないんやけどね。けど、やっぱりやるんやったらもうちょっと責任持って。そう、そう。うん、そら、もうこんなんかわいそうやかわいそうやけど、もっとかわいそうやからね。やべ、のみとかね、ダニとかおって、もうかきまくって、もう皮膚血だらけになって死ぬ子もおるからね。そう。もうかゆうてかゆうて。あそこにもんね。見てます。あ、どっか行きはった。もうさっきエラーおったけど、どっか行きましたね。ちょっと見てきますわ、この辺。いっぱいおるね、やっぱり。ああ、あそこ結構良心的ですね。僕も最近連れて行ったんですよ。これ一回向こうの、引き層の学校の近くのとか、新しい、なんとか動物病院ってできてるね。はあ。うん、そこもいいんですか。そこはね、いや、聞いたのよ、私。ああ、もし手術するんやったらいくらですかって聞いたらね、一泊してもろてね、3万何本。うわ、高いですね。高いなと思った。ほんま、まあ、普通そういうとこ多いですけどね。宮原獣医が安いよって聞いたから、ああ、ね、宮原獣医に行ったら、いいですよ、連れてきてくれたらっていうか。あそこ野良猫言うたらなんか、ええらしいです。宮原獣医は。あ、そう。うち、ん、も野良猫やったけど、言わんとあれしたんやけど、
2万2000円やったわ。あ、そうですか。でワクチンが4000円やったかな。さっきおったけど、いてないね。なんか一期生になんかいなくなったっすね。この間も見てるよ。あ、ここ行ってますよ。うん、この木の間に。ここで僕、白のシャム猫、前2匹おったん知ってます？いや、いつか先生。だいぶ前、もう1年、2年前。2年前ぐらい。ちょっと前かな、国営のその猫、猫、見たんや。それうち、今いてますわ、まだ。私も先生おったことあるから。慣れないんすよ、また。で、ちょっとね、ツンとしてんのね。そうそう、慣れないんすよ。あ、おるわ、ここに。一匹出るわ。相当おるね、これ。この子も。あ、この子やったら、ミケちゃん。ミケちゃんね、こんなって見たのがミケおったん。その男。誰か、お、なんか大きい子ここにもいる。え、あ、ほんまや。あ、これもおるわ。あ、こんな子おんねんね。オス猫やね、これ。相当いてますね。この間見たら、ここ見たら。ねえ、ほんまに増やすばっかりで。ボランティアですか？ボランティア、僕自分で。お金は何本に足りん。いや、だから YouTube のこの動画出したり、お金と思う。それで、あの、今じゃ、あの、ご飯とか送ってくれるから。ああ、ねえ、なんとかで。テレビで見たらそんなして。そう。まあ、僕の前まだ仕事してますか？アマゾン。うん、まだ。うん。ま、好きやなかったらできへんよね。そうですね。じゃあもう好きでもそこまでできへん。もう気がせえよ。ああ。すまないわな。なんか参っとんねん、また。盛りやね。やばいね、これは。まあ今、いろいろちょっと喋ってないけど。またえらい猫増えとるわ、これ。あ、管理の人かな、あれ。見に来てた。僕が餌やってる思てんかな。まあ、ちょっとこれは、向こうの方でも3匹ぐらいね、走ってたり、ここはちょっとほんま、餌やりさんひどいね。まあ、ここはだけじゃないけど、大阪はほんまにね、いろいろ多いね。もう見つけたらちょっとほんまに注意せなあかんね。まあ、中途半端なね、餌だけあって、ね、主張性手術せんからこういう、ね、他にも迷惑かな、いうことをもっとね、分かってもらうんだかん中で、こんな、だってね、自分もこんなしてね、道路のとこで、飯食うんかって言いたいね、ほんまに。あの子可愛らしいね、あの、チャトラ。おいで。ねえ。おいで。何泣いてんや。おい。おいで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 。なんか泣いてんね。ね、こんな感じで、ものすごく増えてきてます。ね、またこれ子供、また近々生まれると思うんで、ね、かなり増える、ね、と思います。はい。こんな子もね、また、茶色のこんな子。なんかいっぱいいてんねん、ここ。さっきの泣いてた茶色の子がいなくなったんですよね。いてないね。さっきの餌やりさん来た時にすっごい集まってきたから、あの人やね、やっぱり餌やってんの。ねえ。黒猫ちゃん。あそこにもおるね。わかるかな、白と黒の。すごいいてるね、ここ。はい、来ました。ねえ、この前のミケ猫ちゃんやね、これ。ミケ猫ちゃん。
ゆなこちゃん。ゆなこちゃん。猫ちゃんと黒猫ちゃん見てます。はい、ぎょうさんばらまき餌食べてます。まあいつかね迎えに来れたら来るわな。あれももうねえ、ママ猫やるね、あれ。ね、こんな感じです。また、ね、来ます。はい。